どうも、ありがとうございます。段差などに到着いたします。オレンジ右側です。業務放送です。係員対応中の件了解です。今度の下り電車は北側2番線から小川町行き17時5度の発車です。お疲れ様でした。まもなく終点の森林公園に到着いたします。お出口右側です。お忘れ物ございませんようご注意ください。今も動物をご利用いただきましてありがとうございます。
回送電車が発車します。ご注意ください。列車動いてます。ご注意ください。回送電車が発車します。ご注意ください。回送電車が発車します。ご注意ください。